あるんだよってどういうこと？生クリームつくんだよ。メニュー通りにはもうを使ってる時点でいかないんだよね。不安すぎ。やばいよマジで。メイドインアビスじゃん。やっていきまーす。意外とうまくないか。よろしくお願いしまーす。どうもサンビジャパンでございます。というわけで今回作るのは、こちらですね、蒸しスポンジケーキオーブン不要というわけでこちらにチャレンジしていきたいと思います。どうぞよろしく。はい、僕の料理配信を全部見てる人ならわかる通り、私はケーキ類それを類のものは今まで作ったことがありません。イメージが全くついていない。まずはいつも通り買ってきたものから発表したいと思います。じゃん。なんかカットフルーツって書いてあるからカットフルーツ買ってきましょうか。カットフルーツ。そしたら今回あります、牛乳でございます。牛乳。はい、クッキングシート、これもなんか使うらしいんで、これ何使うか分かりません今のところ。これ何が入ってたんだろう。これもう消えました。いちごも買ってきましたね。これ何買ったんだろうね。でもこれもわかんないんだよね。ラムダーク。スピーツ。で、他のものは結構あれ、家にあるもので、バターとかね、そこら辺は家にあるもので、作っていきたいと思います。どうぞよろしく。というわけで、卵2個の白身と黄身を分けます。卵白2個分と卵黄1個を使い分けます。まずはメレンゲなるものを作るらしいですね。卵割るのだけは得意だから。卵かけご飯食べすぎて。まずは、これですね。こいつを使うわけですね。2個で足りるかな？はい。2個で足りるこれ。2個って少なくね？本当か？俺はメニュー通りに行くぞ、今回は。こういう、なんていうの、お菓子系って失敗したらガチ悲惨そうじゃない？なんか今まで作ってたものとは難易度が違うと自分の中で思って、修正聞かないと思ってるから、今回はマジでレシピ通り作ります。成功させに行くぞ、みんな。卵白2個分でメレンゲを作り、少し泡立ったところにということで、今からメレンゲを作りますと。シャカシャカ。うちシャカシャカあるかな？忘れてたな。シャカシャカない？いや、シャカシャカあるはずなくね？俺はね、普段から筋トレをするんでね、プロテインシェイカーってものがあるんですよ。皆さん知ってますか？プロテインシェイカー。ただ振るだけではなく、そこにね、ミキサーがついていて、それでね、自動的に混ぜてくれるものがあるんですよ。いくよ。ほら。いけそうじゃない？結構なパワフル、結構パワフルでしょ？悪くない。ちょっと危ねえ。危ねえ。しょっぱなからつまずきかけた。ガチ危ねえ。まずは、メレンゲってつけ方合ってるよね。入れるだけだよね。不幸。この水滴が失敗になる。この水滴が失敗させるぞ。危ねえ。俺はさっきたくさん料理をしてきたからな。俺は着実に学んできてはいるね。うわ、際どい。これ際どいな。いやでも、おいけそう。少し泡立ったところででも砂糖入れていいんだって。 25g。 じゃじゃーん。計量カップなのか。本当に よしよ。これぐらい。誰か開けてこれ。誰か開けて。誰か開けてくれ。待って。
で、こっからメレンゲになるんだべ。砂糖を入れます。オッケー、はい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 、できたできた。スイッチオン。空気を入れまくってね、頑張れ。惜しいなぁ。これダメだ、これはもうダメ。こいつにはちょっと一生ここで稼働しといてもらおう。電動？わかった、電動だね、買ってくるわ。ちょっと待ってて。まずい、まずいよ。まずい、人力だ。じゃあね、ずっと稼働してたんだよね。もしかしたらもう生クリームになってる可能性がある。行ってくれ。え、あ、あのできてんだけど。これはできてね。これめ、これできてね。シェイカーめっちゃ頑張ってね、これ。すげえ、プロテインシェイカー。で、これで一つ卵黄を入れる。一つだよ。ほい。生クリームあるんだよってどういうこと？生クリームつくんだよ。ん？どういうこと？どういうこと？待って。え、これ何？これ何？これ何？ホイップクリーム、待って。生クリームと砂糖なんだ。じゃあ後で一回出かけてきていい？じゃあ俺砂糖から生クリーム作れると思って。うぜえ。なかなか難しいな、スイーツは。強敵ですね。で、この中にふるいにかけながら 30g、薄力粉入れていきます。これで結構粘度が出るはず。ふるい代わりになるものないかな。なんか粗くね、こっちだな。ちょっとなんかいろんなとこから粉出ちゃってるかも。 OK。 あ、待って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 、これ待って、どんぐらいこぼして、こぼしすぎー、こぼしすぎー。待って、何グラムこぼした、これ何グラムこぼしてる俺。これこぼしたら教えて、追加するから。いや、これね、メニュー通りにはもうプロテインシェイカーを使ってる時点でいかないんだよね。いろいろこぼしすぎてる、しょっぱなから。次の工程はバター 10g をレンジで溶かし、牛乳小さじ2杯を加えて混ぜ合わせる。バターを溶かすって何？むずい、ケーキ作りむずいぞ。あ、痛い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 、こいつですよ、はかりちゃん。10。よし、これを溶かす。まあでも悪くない。こん中に牛乳を小さじ2杯、1杯、2杯、 OK。 よし、いいよ。今の中はこんな感じ。ちょっと緩いか、ちょっと緩いかな。待って、うちにそんなボールはないんだけど。ゆるいなぁ。で、これで混ぜます。空気を入れながらね。
この後、クッキングシートを敷いたボウルに生地を流し込みますって書いてある。ちょ、わからん。言ってる意味わからん。だってもいい。とりあえず混ざってくれ。こうやってこれ以上はもうなんないの？すいません。ちょっとあれにします。ちょっとここで粘土を増さないといけない。で、こっから混ぜます、一回。頼むー、正解やってくれー。あ、でもさっきより重い。感覚が。いや、俺の手がもう疲れてんのか？あ、どっちかわからん。おう。いや、悪くないんだよ、やっぱり。やっぱり悪くない。すごくね、蒸すんだって、これ。で、こうなるんだってさ。本当に？え、大丈夫？大丈夫？不安すぎ。スイーツ系作ったことなくて、マジで正解かどうかわかんなくて、めっちゃ不安！一回これで沸騰するのを待ちます。まぁ、ちょっと今、ズームで見ていきましょうか。こんな感じ、どんな感じ、ちょっとスイーツは一回、今回終わったら、封印します。思ってた5倍むずい。本当に。まあでも今日はどうしてもケーキを作りたかった。俺のニャンニャンたちが待ったからさ。必要じゃねえよ。お前らのことだよ。いらないですじゃねえって。あとはもうほぼトッピング。生クリームを使って、自由にトッピングするだけなんで、ほぼ完成してます。で、この後さ、スポンジを3等分にカットしまってさ、こうやって切ってんだけど、そんな厚みはねえって。今もまた失敗してるって何？俺は失敗してねえけど、前回の。まあ、どこを成功とするか人それぞれじゃない？本田圭佑の名言知ってる？物事は成功か失敗かを結果で捉えるんではなく、その過程で成長したかどうかを見極めることが大切である。その過程で人が成長したか成長しないかを成功か失敗かで捉えると、うんじゃなくて、結果を求めちゃいかんのよ。やっぱり結果がいいに越したことはないけどね。蓋開けねえってな、お前バカ。人狼いるな。お前みたいなやつはまだまだ騙されないよ。俺の料理は失敗するのを待ち望んでんだろ。お前開けるわけねえだろ。蒸してんだから。これが成長だよ。1年前の俺なら開けてかもな。ああどうなってんだろうなっつって開けねえよバーカ。マジで。でもそれはもう、あのさ、買い物成功してないよね、俺。完璧な状態で料理に挑めたことはないね。そこは思うわ。何かしら足りてないんだよね。俺最初料理するときだったら俺まな板なかったぜ。よくできると思ったわ。吸音材をカットして、まあ、それでやったからね、料理を。でもできたから。25分ぐらい待ちたい感じがするね。まあでも、今10分ちょっとずつぐらい経ったでしょ。いやもう自分の正解を見つけるしかないんだよ。もう分量もクソもないからこれ。で、入れてる時気づいたもん。少ねえなって。画像だとさ、もうめちゃめちゃドバって入れてんだよ。で、それを3等分にしてから。これ3等分になるはずないじゃん、こんなもん。絶対ねえんだから。今、サイズホットケーキだもん。なんで足りてない？どこに消えた？異空間に俺のメレンゲたちが異空間に消えたんだけど。今メレンゲ作ってみ。でもさ、料理できたらかっこいいよね。結構今日かっこつけたやん。こんぐらいビジュアル。これで料理できちゃったらちょっとやばない？できないのがスタミジャパンなんだけどね。あーい。というわけでメレンゲ作ろうと思います。ここからスタートはここね。
ちょっとこれ一回置いといて、ちょっと見てみる。ねえ見て、あれこれスポンジか、蒸しパンじゃねえか。いやこれ大丈夫か。あれ俺の思ってたスポンジとちゃうぞ。ちっちゃくない？なんでちっちゃいのこれ。いってきます、いってきます。よりぐらい、すごいんだねこんな下手？なんでこんな生クリーム開けにくいの？合ってるよね俺。ビャー、これ砂糖は合ってる？これってただの砂糖？俺いつも思うんだけどさ、これって砂糖の上位互換？あ、これは合ってんだ。2倍甘いとかかと思ってた、これ。3倍。よし！ OK！ ねえ。氷水に塩を入れて冷やしながらやると早いよ。へぇ、これで一回一旦冷やす。ほい、こうです。いいねこいつを、まずはこいつをちょっと、いやホットケーキやないかいやーホットケーキや何これ、無理や、これは無理や。今回俺が作ろうとしてたのはフルーツサンドです。フルーツサンドを作ろうと思ってました。そういえば何を作ってるんだろうなとは思ってましたけど、生クリーム作りすぎちゃう？だとしたらすごいことになるんじゃない？これ、まずは生クリーム塗りますね。これね、1層目すごい、今んところうまそう。今んところうまそう。もう隙間なくいこう。あはー、すげえ、ピクルスみたいだ。ここに生クリームをさらにレッツゴー。やばやばいか。うーや、そういうタイプ。はいはい、桃が伸びました。待てよ、クリームが一層足りないか。そうなるとこの上にクリームを乗せないといけないのか。ちょ待って、化け物でいけなくなっちゃう。待って待って待って、日本の食事じゃないぞこれ。コストコにすらないぞこの規模は。でかすぎかラストこのイチゴをふっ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 、今日さ、ホワイトデーじゃん。俺が知ってるホワイトデーはね、片思いでも、お返しじゃなくても、好きな人に、あげるってのがさ、ホワイトデーだから。料理できないんだよ、普段。全然できなくて。難しかったんだけどさ。でもどうしても手作りを、あげたくて。
受け取ってくれたら嬉しい。これというわけで、今回のスタミジャパンの料理完成いたしました。フルーツサンドでございます。マジかよ助けてくれ。初めてこんな親の待って、見た目あれすげえやばいよ、マジでメイドインアビスじゃん。見た目ゼロ点すぎだろ。まあでも味が全てだとは思います。うまい。おいしい。すごいフルーティー。こんな味じゃない、マジで。待って、本当に待って、こんな味じゃないだ。何も入ってないし、もう全部出ちゃってる。生地の外で全部出てる。しかも硬い、柔らかさがないんだよね。かなり濃縮されちゃってる。ギュッて蒸しパンですらない。いやマジで大失敗したね。やべえ、まあ本当勝ってない、勝ってないぞこれ。このレベルの失敗マジで勝ってないぞ。これは失敗です。言えたー、これ言えたな、成長だな、これも。はい、スタミジャパン失敗しました。台をつけてもいいかな、これは。これ台をつけてもいい、大失敗です。自分で作ってなかったらこれは食わないね。というわけで今回はね、まあ、スタミジャパンリストのニャンニャンたちに向けて、ホワイトデースペシャル配信でした。まあ、結果は大失敗です。まあ、私の配信のニャンニャンたちはどっかに行っちゃいました。ホワイトデースペシャル配信は、結果大失敗ということで、幕を閉じたいと思います。皆さん、ありがとうございました。まあ、YouTube の方にまとめられたもので、そちらも、見てみてください。というわけで、また料理配信します。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。じゃあねー。